容赦しませんわ。そこまでスイッチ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 これで決めますわ。ノーブルロー。敵を貫け、ホーリーランス。甘いな。俺の本気見てみるか。タッチ、タッチ、タッチ、スイッ、タッチ、スイッ、スイッ、スイッ、タッチ、スイッ、タッチ。アジンケ、テスパ、十字章。神速の霧、見切れるか。テスパ、春蓮陣。えらい勝負はするもんじゃないぜ。はっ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 、調子に乗んな。はいはっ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 
覚悟しな。テイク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 We'll be right back.
行きましょう。テイクス！やった！やっ！テイクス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 ！クーザン！テイクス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 ！ガハザン！テイクス！ジュージンだ！テイクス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 ！これでもクレイするなよ。俺の本気見てみるか。迅速の切り見切れるか。テンパ10連勤狙い勝負はするもんじゃないぜ。私に任せなさい。スイッチクラッシュ。スイッチクラッシュ。ストロムエッジフレームフィーダーパネル。フロガケラよ、私の意志に従い力となりなさい。これで決めますわ。ノーブルロークーダン見事、フェアリー。
ャンクル怖いかもな。テイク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 調子に乗んな。テイクタイクタイクタイクテイクテイクテイクやってやるぜ。これでもクレイ。継承ライそこまで。シンクロハザード。シッハッシッハッシッハッ。空山。いたっけ。ハッ。行こう。タッ。天地に散りし白き効果。定めに従いて敵を滅せよ。ボンチ。次。そして我らには光の加護。手段を選んじゃいられないんだ。誰かのお墓のようですわね。墓？一体誰の？ユリアだ。ガキの頃、バンに案内してもらった。フェンデ家はユリアの子孫として密かにユリアの墓を守ってるって話だったな。すると始祖ユリアはホドで亡くなったということか。知らなかった。そうだったの。でも誰が手入れしてんのかな、この辺の花とか。確かに綺麗に整えられていますわね、兄さんと。でも総長はスコアを憎んでたじゃん。ユリアのこと嫌ってるんじゃない？それはどうでしょうね。兄さんは私にユリアの負荷を教えてくれたわ。ユリアの子孫として世界を導くんだと。ユリアを憎んでいたならそんなことはしなかったと思うの。バンはスコア以上にスコアに従う大衆が憎いのかもしれないな。そうかもしれませんわね。先生がユリアをどう思ってたかわからないけど、先生にとってもティアにとってもユリアは先祖なんだろう。花を手向ける理由なんて
それで十分だよ。兄さん、これはフォリムが干渉し合っているわ。ってことはこれも惑星不術の触媒か。ユリアの墓にあったということは彼女にゆかりの品なのでしょうか。そうね、ユリアはスコアラーだもの。これは彼女が使っていた杖なのかもしれないわ。眠っている彼女には申し訳ないが、杖を借りていこう。ティアはユリアの子孫だろう。分かってくれるよ。お借りします、始祖ユリア。これで触媒が全部揃ったね。確かロニール切断だったな。地図で示してある場所は。惑星不術に関して情報が出揃っていないことが不安ですが、必要ならば向かいましょう。なんかドキドキしてきた。どんな不術なのでしょうね。浮かない顔だな。何かしら、急に不安になってきて。心配すんなって。いざという時は俺がお前を守るから。別にそんなんじゃ。そんなんじゃなくて悪かったわね。ユリアはどう思ってるんだろうな、この状況を。悲しんでいると思うわ。うん、そうであってもらいたい。ユリアが総長の味方だなんて考えるのは嫌だもんね。大丈夫さ、ローレライは先生の味方じゃない。そのローレライと契約していたユリアがローレライを悲しませるようなことを願っていたわけがない。そうだな、始祖ユリア、俺たちに力を貸してください。貸してくださいですの。いよいよだね。どんなことになるんだろう。足元にある星をぶつけるんだから。ぶつけるのは質量だぞ、質量。分かってるんだけど、つい頭の上に星が落っこちてくるのを想像しちゃうんだよね。それじゃメテオソームじゃない。え、メテオソームって星を降らせてるのか。というのを術者がしているという話よ。本当に星が降ってきたらどうなると思うのよ。子供じゃあるまいし。そんな冷たい言い方しなくてもいいだろ。はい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 、血は喧嘩はそこまで。そうそう、とっとと惑星不術を拝みに行こうぜ。誰が血は喧嘩だ。先生がいる。この先に進めばもう後戻りはできないんだろうな。
後戻りする必要はありませんよ。バンを倒して終わりにしてしまいましょう。簡単に言うなよ。難しい話ではありませんよ。あちらは星の記憶が定められた未来であることを信じ、それを消そうとしている。私たちは星の記憶は無限の選択肢の一つであり、未来は変えられると信じている。あまり好きな言葉ではありませんが、信念が違うというだけです。もはや話し合いでは解決しないところに来てしまった。そうですね。兄さんはローレライを取り込んでいる。ローレライが消滅すれば、世界はセブンス・フォニム補充のためにフォニムの均衡を崩してしまうわ。ルーク、私たちはそれを止めるために来た。以前とは違うわ。私たちは兄さんのやろうとしていることを理解し、その上で認めてはいけないと思っている。そうだよ。何もかも消して何もかもやり直すなんて無責任だもん。本当はスコアを守って滅びるなら、それを受け入れるのが人間の責任なんだと思う。でも私たちは途中でそれを回避するために努力しようって気づいたんだから。だから最後までそれを貫き通して生きる。私たちは私たちの道を歩く。総長の理屈なんてぶっ飛ばすんだから。私ずっと思っていましたの。アッシュがキムラスカに戻ってきて、ルークと二人でお父様を支えてくださればいいのにと。でも私は間違っていたのですね。あなたとアッシュにはそれぞれの生きる道があった。それを私が無効となった約束で縛りつけていたのですわ。今あなたの中にはアッシュがいる。以前の私ならあなたとアッシュを混同していたかもしれません。でもあなたはあなたですものね。ですからあなたはあなたの思うままに生きてください。そのために私は全力であなたを手伝いますわ。あなたの幼馴染として。そうだな。お前はまだ自分の足で歩き始めたばかりだ。しかも背中には数えきれない命を背負っている。食らった命の分生き続けなければ嘘だよな。そうだな。俺たった7年の間に血まみれになっちまったもんな。俺は酷なことを言ってる。生きて生きて生き抜いて、恨み、憎しみ、悲しみ、怒り全部吸い込まなければならないってな。でもお前だけに背負わせたりはしないぜ。俺もお前と同じだ。世界中がお前のやってきたことを非難しても、俺はお前の味方だ。俺はバンの六人称とは違うぜ。自分も生き抜いた上にお前も助けてやる。ルーク、行きましょう。兄さんの目指す未来を私たちの目指す未来に書き換えるために。あ、バン先生も本気で来るよな。ええ、今まで手を抜いていたはずはないけれど、それでもこちらを見くびっていたところがあったはずだわ。だがバンは一度負けた。今度は本気で、しかも最初から全力で来るだろうな。こっちだって強くなってるもん。負けられないよ。その通りですわ。私たちの後ろには
何十万、いえ何百万という民がいる。勝ちますわよ。まああまり熱くなりすぎず、ほどほどに。でも本気でいきましょう。分かってるさ。こういう時こそ冷静に、だろ。はい、その通りです。そうね、気を引き締めていきましょう。